今見た感じ、うんうん、ちょっと右の膝をこう寄せてるんですよ。そうかも。え？いいやん。めっちゃいいやん。回転で打ててる。うん。皆さんこんにちは。こんにちは。マイゴルフのさしみです。アボアボ。ポンちゃんです。ハルピョンです。ハルハル。アボアボ。ということで、はい、今回はジックスゴルフクラブ神月コースで、はい、ラウンド動画撮ってたんですが、そこで、まあ、ハルピョンに来てもらったんですけど、はい、今回はそのハルピョンが、まあ、ちょっとラウンド終わってからワンポイントレッスンをしてほしいということで、はい、はい、お願いします、はい、まあ、今回の動画が始まっております、はい、と僕らから何か指導できればなと思っております、はい、お願いします、はい、ということで皆さんぜひご視聴のもと高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。ではこのキレくなったあの、はい、ジックスゴルフクラブ神月コースの練習場でやっていきましょうか。レッスン、いやでもゴルフレッスン、そうなんですよ。ちょっとテンションぶち上げや。マジっすか。うん、嬉しい。いやでも本当綺麗になったね。うん、綺麗になった。前がちょっとね、ちょっと古いなっていう感じはあったんですけど、もうすごい一新してピカピカなってる。綺麗になった、はい、場所でマイゴルフにレッスンしてもらいます。よろしくお願いします。お願いします。入れていきましょう。はい、あおハルピョンで、あのお悩みは何なんですか。お悩みは、はい、クラブがよく下から入るって言われたりとか、はい、青って打ってるって言われて、はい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 、それをこう直したいです。なるほど。そのためにはどういう練習をしていったらいいかっていうところ。はいはいはい、まあ確かにラウンド中結構下から入ってる時ありましたもんね。ラウンド中だけじゃなくて最近ずつ結構そうだし、もともとも結構なんか煽った状態で打ってたんやと思う、うんうん、あそういう打ち方やったのを、もうちょっとなんていうのかな、ちょっとダウンブロー系にしたり、ダウンブローに打ってきて、だからあの芝のね練習場で打った時に、うんうんうん、私ほんとことごとくタフった日があって、うんうん、ほんまに前のターフって全然私取れてないんやなって自覚をして、うんうん、そこからなんかだんだん分からなくなってくるっていう状態ですよ。なるほど。ちょっと、はい、じゃあ今まあ煽るってことなんで、この正面から何個か打ってもらって、はい、ピッチングでいいですか。ピッチングでいいですか。煽ってるよね。まあでも確かにターフは取ってない感じだな。そうやねんな。今もちょっとトックして痛かったよ手が。あ、ダフった。これやな。それやな。それやね。これこれこれ。それ出とったな、コースで。これやね。で、これで一回でもダフるやん。うんうん。そしたら、それが嫌やから多分、きっかけに行っちゃったりとか、で、多分トップになったりとかっていうミスになって、なんかこう打ち込みに行きたいねんけど打ち込みに行けなくなる、これが出ちゃうとっていう悩みです。なるほど、はい、これってどういう練習してったらいいかなっていう、まあハルピョン時代めちゃめちゃ綺麗なスイングしてるし、ね、まあ結構いいドローボール打ってはるんですけど、確かに今日ラウンドした感じちょっと下から入ってる結構多かったんですよ、うんうん、でまあ今もちょっと下から入ってるんですけど、うんうん、僕今まあ何球かこう見させてもらった時に、うんうん、まあ一番気になったのが、うん、あのまあハルピョンって結構こうしっかり捻転して体巻きつけて、うん、こう腰からしっかり切っていくんですけど、うん、なんか前のいい時って、うん、そのちょっと腰、うん、こうベタ足気味に入ってたんですよ。こう結構こうこっちが引けてたのに、うん、今見た感じ、うんうん、ちょっと、うんうん、右の膝をこう寄せてるんですよ。そうかも。でちょっとこうなってるんですよね。スウェーして骨盤が、骨盤そう、うん、ちょっとこういうイメージになってました、うん、ちょっとこういう感じ、はいはい、そうかも。ちょっと骨盤がこう前傾がこうなくなり気味になってる。そこから見ると、うん、いやこの前傾がちょっとこうなってるように感じました、はいはいはい、今見た感じ、うんうん、でこういう切り返しになってくると、うん、絶対クラブでこう下から入ってくる。そうそうそう、右肩下がっちゃうんで、そうそう、でここ詰まるしね。そうそうそう、そうやね。でなんでこれなるかって言ったら、なんかちょっと左に乗らなあかんって思いすぎてるんですよ。ダウンブローにしたいからこう乗らなあかんって思いすぎてて、うんうん、でこっちに乗りすぎちゃってこのままやったら上から入りすぎるからこうなってるようなイメージ。なんで、まあ、僕からのアドバイスとしてはマックスイング上げます。そこまでめちゃめちゃ綺麗なんですよ。でここまで行ってこっからですね、左にあんま乗ろうとせずもうこのまま回転、
このまま回転か。乗ってこのまま回転か。このまま、そうそうそう。右足乗ったままでもいいんで、ちょっとこう、後ろにこう、左のお尻を後ろに回していく。ぐらいの、そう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 、イメージ。やってみようか。ちょっと一回やってみてください。素振りで。こうでいい？うん。できてる。いい、いい。止めてない。できてる、できてる。やってみよう。うん、でもなんかその場で回れた感あるし、うん、ただなんかさ、それを私は余計煽ると思ってたかも。あ、違うんやね。複雑なんですけど、一回こう乗りすぎちゃうと、うん、次反動でこっち行くんですよ。すごいな、それ。こうなんです。はいはい、そうなってんねん、なってんねん。このまま行ったら多分鋭角に入りすぎるって思って、うんうん、体がこう反応してこうなんです。ああ、そうそうそう。で、こっちにすごい体重残ったりしてるから。だからこう、まあ、緩やかにこう乗っていく感じですね。回してから、フィニッシュで乗るみたいな。おー。その場で一回回して、うん、で乗る。おー。感じですね。すごい。すごいなぁ。すごいなぁ、やっぱり。すごい。もう一回行くで。うん。え、ちょっと待って。もういいやん。いいじゃん、いいじゃん。刺身マジックよ、これは。すごい。刺身マジック。すごい。だから、私はこっち乗らな、乗らなと思いすぎて、こう、うん、なんかなって、もうこっち登ってたけど、そうそうそう、こっち一回乗ること考えながら、こっちやな。そうそうそう。回転してから乗るかも。なんかスムーズかなと思います。なんかすごいな。シンプルに一言でそんな変わるんやな。え？いいやん。めっちゃいいやん。回転で打ててる。うん。で、まあ、あとちょっと付け加えるなら、うん、まあ今ので全然いいんですけど、うんうん、これを。ちょっとお尻を逆に後ろに出す感じ。うおー、ちょっともう一回見せて。うおー。いきますよ、うん、マックスインが上げて、うんうん、これをもっと後ろにこだす感じ。やりたいけど、そういうイメージやねんな。の方が、これはまあ前に出にくいかなって感じ。あー、だから、いや、こうやろ、うん、こう来たら、え、できてる。いやいや、うん、できてる、できてる、できてる。そういうイメージ。こう？そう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 。ここがさ、この辺がめっちゃしんどい。うん。普通？うん。そこに効いてたらもうバッチシ、オッケー。じゃあ使ってないわ。うん。だから多分使ってなかったら最初痛いと思うけど、そうやな。まあこれをこう続けていくと、まあここの筋肉発達してくるんで、まあこれは筋トレとも一緒なんですよ。だから。それはそうかも。なんかもうラウンドで例えばすごいいいスコアで回った日があるとするやん。自分よりちょっとできすぎたなみたいな日があったら、うん、そういう日ってやっぱ。帰ったらこの辺が疲れてんねん。あ、今日腕痛いわーって言って結構叩いてんねん。多分今日はそういう日やと思う。腕ばっかりになっちゃう。ちょっと冬になればなるほどかな。そんな気がする。まあ調子悪いからって、そうそう、多分余計こう手がこう出てきちゃうんですよ。そう調子の時は多分何も意識せずに、そうやねんな、下半身に触れてる。なるほど、すごいことを聞いたぞ。あ、これでも別に悪くないぞ。ここが先やねん。で、回ってから、そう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 、回ってから乗ってる感じ。こうか。トップではうまいことは右に乗れてるから、それで回転して右足軸で回ってから左に乗る。右足軸で回ってから、あ、こっちの軸で乗る。右足に乗ったまま回る。で、はいはいはい、最後左に。おお、めっちゃいいじゃん。いい球やな。なんか入りが良くなったね、うん、やっぱり。スムーズになったなんか。絶対こう手前から入ってる感じがそんなせえへん。すごい。よかったです。すごい。もーちゃんからは何かあった？うん、聞きたい。それは私も聞きたい。同じ？あ、でもスイング的なことは一緒っすよ。やっぱ右足の使い方がめっちゃ気になったんで。こっち？膝の。あのね、さっき俺が言ったやつね。そう、あれはやっぱあかんなと思いますね。だからこう乗って、こっち軸でこう回っとかなあかんけど、うん、私はもうこういっとってんだ。うん、で回転が、綺麗に回転できなかったね、うん、腰の。うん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 、で、まあ、それはもうスイング的なこと、刺身が言ってたのや、うん、
ってたらいいけど、うん、そのあとはこう目線が高い。あ、打つ時の打ってる時からもうこうフォローがどうしてもこう気になるから、っていうか、うん、もうそれは日頃の癖なんやけど、うん、もうちょっとこう目線をぐっとこう下げる意識した方がいい、うん、例えばここなんかやったら打ち上げやし、うん、150って狙うんやけど、うん、肩のラインとか、うん、こう意識的にはもっともっとこう下を見て打たないとだ、うんうん、こうかこうか150は目標方向は150なの分かったけど、うんうん、自分がこういうふうに軸がこういうふうに倒れちゃったらあかんのよ、うん、倒れてるんや倒れてる、うんうんうん、まあ普通の平坦とかでも、うん、倒れてるそれがもう倒れてる、はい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 、はい、なんか高い球をイメージする時とかはいいんやけど、うんまあ、それが常にそうなってたら下から入ったりするから、うんはいはいはい、やっぱり常に自分はこうフラットの状態で構えて、うんうんうん、アドレスもそういう感じでこうパッと見ながら、はい、これがだんだんこうなってくる、ね、そうかも、うん、スイングこうなってくるなってるねアドレスでもこうなっちゃってるからそうそうイメージとしては今は低い球を打つぐらいで目線もグッと低くして、うんうん、その先に狙い目があるぐらいの感じで打っていくすごい低くした、うん、どういけてるこうなってないよな、うん、打ってみてった、うん、まずまずやねまずまずでもこれはずっとやっとかなあかんし、はい、これからもずっとやっとかな、うん、確かに、うん、なんかドライバーの時もな、うんまあ、ちょっとアッパーに打つやんイメージがあって私は、うん、でドライバーの時って結構こうちょっとこう下げるイメージで、うん、こっちが絶対出るから、うん、これこうちょっと下げるイメージを構えてるねん、うん、分かる、うん、それはいいと思うよでも、うん、それでも私こうなりすぎてるいやっていうかなそのあとやなフォローやあとあとあとフォローフォローで本当やとフォローってこう来てこういうふうにフォローとらなかんだけど、うん、カルピオの場合とか下から入る人はこうフォローああこうやな そこの目線が高いねそうここが高いそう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 だからイメージで低い球を出すってイメージしてたらこれがこうなるはずやああなるほどねちょっと理解できなかったでもフォローの目線をイメージしとこうだアドレスの時でもう低くイメージしとかないと急にフォローで低くは無理やからそっか頭の中でやっぱ低く低くってイメージしとかな OK フォローの目線あ違うないやでもね、うん、更新されてるよ今更新されてるちょっと、うん、イメージがさっきよりは全然低くなってるからやっぱハンデさんはすぐできるのいやまあでも素直に受け入れてますよねやっぱりオッケーオッケーめっちゃいいいいよもう一個練習法はい練習法これも練習でやっとかなあかんし、うん、ダウンブローで打ちたいんやったら、はいこういうのちょっと後ろに置いてあ、出た、はい、スイングするこんな幅でいい？いいよいいよだってパングリップぐらいかなもうちょっと広くてもいい最初は、うん、意識するだけでいいからいやそれだけでも結構ね怖いよねそうそうおおいいやんおちょっと低くなったよおちょっと低くもう当たらん距離でいいから別にチキンレースじゃないから、うんもう当たらんとこでいいけどちょっとこう意識的にそうですね後ろにある方がまあちょっと上から入りやすくなるっていう確かにたまにこう取り入れたりして、うんうん、やっぱ自分を見直すっていうのに使ってもらったらいいか、うん、おーめっちゃいいやんいい当たりしたね前ターフ取れてる今の取れてるね今の取れてるやっぱり全然動きがちゃうって言われたらいやほんまにあの見てくれたら分かるよ後で分かった楽しみにするわ自分で納得するよなきっと、うんうん、たださ一人で練習してたらさ私みたいにさなんかゴルフやって始めて、うん、まあもうすぐ5年ぐらいになるけど、
まあ、動画も結構しっかり撮ったりするんですけど、するけど、自分のスイングって何が良かったとか何が悪かったとか着眼点がわからへんくなったね。見すぎててもなんかでどうしようかな、どう直そうかなっていうのが。でも今の聞いたら、いや左に乗りすぎようと思っちゃって過ぎてるっていうところやな、うん、それは自分では発見できひんねん。まあ、確かにね、まあ、あのもしかしたら分かってるかもしれないけど、こうやっぱアプローチの仕方がちょっとちゃうというか。そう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 、確かに乗らなあかんの乗らなあかんねんけど。そうやね、やっぱレッスンプロとか、それこそほんまにプロゴルファーの方にちゃんと見てもらわんと、自分でないじりすぎるとほんまにちょっと痛い目見るよねっていうのも経験しだしてる、まあ、なんかあれやね、よくはなっていくと思うんですけど、そうこうまあ近道できるというか、うん、やっぱこう第三者の、まあ、視点をちょっと入れてみてやってみたら、まあ、こう新しい発見があったりとかあると思う。ありがとうございました。ありました、ありがとうございました、はい、だこの項目を、はい、まあ、今後ね、あの練習場で、まあ、やっていっていただければなと思います。はい、はいはいはい、ということで、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。こちらこそありがとうです。まああの多分一気に全部をやることは確かに難しいんで、うんうんうん、まあやっぱり1個か2個ぐらいの項目を、はい、まあこうちょっとずつ交互とかにこう意識して、うん、それこそまあ今日はじゃあボンちゃんが言ってた目線をとりあえず低くしてやってみて、うん、で次の日は僕が言ってたそのスイングをちょっと意識してやってみるとか、うんうん、交互とかでもいいんで、それをこう癖づけて習慣づけていくと、まあすごいあの上からダウンブローに入っていくようになっていくんじゃないかなと思います、はい、ダウンブローに入りたいな早く。いやもうでも最後ら辺入ってたよね。いやもっとなんか入りたいな。わかりました。頑張ってください、はい、頑張ります。そこはあの僕らが毎日サポートできないんで、はい、ちょっとはい、もうぜひ頑張ってください。送りつけるわ動画。やめてください、はい、勘弁してください、はい、でまたあの、はい、ぜひマイゴルフも遊びに来てください、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。はい、皆さんもご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ハルピョンのインスタも下に載せてるんで、ぜひ皆さんフォローお願いします。お願いします、はい、というわけで次回の動画でお会いしましょう。さよなら。アボアボ。ハルハル。アボアボ。